はい、皆さん方がね自分で納得するのいいよ。例えばそのなんとかさんのうちみたいにね、中2で自分の息子を亡くす。じゃあそのいつかは心の病や痛みは消えるでしょう。でもその子の追善エコーはどうしてやるわけ？非常成仏は。ですから私たちは信じている。ダメだね。大聖人そう言ってないんです。大聖人はね、我ら主上死するとき、この当場を立て戒厳供養するは死の成仏にして草木成仏なりって。当場供養きちんと大聖人がされてるんです。そのされてることを創価学会もずーっとやってきた。今やってない、否定してるんだ。むしろ坊主の金儲けのためにやってることだなんつって。どうすんでこの矛盾は。大聖人が750年前にちゃんとされてるんですよ。そしてこれは死の成仏にして草木成仏なりって、結局亡くなった方のエコーっていうのは財権がなんぼこの堅気本尊、仮に偽物でも何でもいいや、真剣に拝んだところでね、真実の意味の非常成仏にはならないんですよ。これは五章をずっと通読していくと、おおむね非常に関する、非常ってわかるよね、右常と非常。非常のことに関しては大体においてみんなご僧侶に伝示されてるんです。だからご本尊の戒厳供養、当場供養、お葬式の儀式、それから法事法要、大聖人も日光聖人もされてた。それは在家で取り仕切ったのとないですよ、大聖人の時代から以降。それは非常成仏に関しては基本的にはそのご僧侶方、仏法僧の参謀のご僧侶方が送電伝示していくっていう大きな流れがあったからですよ。そして在家はじゃあ何かって言ったら、右上に向かって飛び込んでいって、そして釈伏をし光線流布をしていくっていうおおむねそういう役割をしていた。でだから当初から相続一致が大事だ。相続一致しなかったら大聖人の仏法は本当に成就しないんだ。うちには知恵の弟子あって法を守り、外には有力の断末あってこの領母を苦渋すって。だからご尊師方を全く無視したところで大聖人の仏法は成立しないんだって。仏教自体が成立しないの。じゃなかったらお釈迦様を出家する意味もなかったし、在家のままやったらよかったんだよ。もし僧侶がいらないんだったら大聖人様もわざわざ出家する必要なかった。在家の領主の息子さんのまんま悟りを開いてきゃよかったわけです。なぜわざわざ出家したんですか。そしてなぜそれを出家された日光聖人に伝示したんです。この根本のところを忘れてるから創価学会も検証会もこんな風になっちゃったわけで、困っちゃったから本尊を自分たちで印刷することになっちゃったわけですよ。戸田会長がこんなこと聞いたら破門ですよ。まず創価学会が